雪だ。ミニ四駆沈んだ。なので雪上走行マシンを作ります。何かないかしら。これだ。四輪クローラー工作セットです。かっこいい。買いました。組み立てました。四輪クローラー完成です。走らせます。5。障害物を置きます。ナイスな動きです。クローラーが上を向くことで障害物を乗り越えることができます。面白い。このクローラーでマジラジを作ります。マジラジはこちらの企画です。それでは制作へレッツゴー。ギアボックスは市販品を使います。1対48の高トルクなものです。回します。ゆっくり回ります。指で押さえるとトルクが強いことがわかります。でも遅すぎる。これは低速モーターなのでトルクチューンモーターを4つ買ってきました。モーターを乾燥しました。回します。回転が速くなりました。ギアボックスの車軸は両軸が不要なのでカットします。駆動はこれで完成です。次はクローラーです。クローラーを観察します。動力の軸はこの頂上おにぎりのギアに差し込みます。ギアボックスの軸は差し込めません。軸は 5.3mm、クローラー側は 2.6mm です。シャフトをカットしてギアボックス側の軸に差し込むことで解決したいですが、この太めのシャフトをカットできる工具がないです。カットできてもどのみちギアボックス側に入りません。ということでギアボックスの車軸に合うギアを作りました。取り替えます。噛み合わせを確認します。帯の穴に対してギアがずれています。あれま。比較すると刃の幅が違います。直径大きすぎたかしら。作り直しました。直径を小さくしましたが全然合わないです。なぜだ。なんか波数違くないですか。2波も足りない。図工修正しました。どうでしょうか。ギアと帯が噛み合うようになりました。これでクローラー側の加工は完了です。次はサスペンションを考えます。さらなる走破性を求めて四輪独立サスペンションにします。4年前にも作っていましたね。今回はサイズ制限が緩いのでまた違った設計で作ります。それに3ヶ月後に作るマシンでもやりたい機構があるので。試作1号です。ねじりバネを回転軸につけてサスペンションとします。微妙。すでに複数の問題点が見られます。シャーシとバネの固定がいまいちです。アーム側の保持も不安です。考え直します。普通のバネを使いますか。直線的な動きじゃないからな。この形はどうやら固定概念にとらわれていたようです。バネを丸めて使えば解決です。どういうこと。つまりこうです。これを形にするとこうなります。バネを取り付けます。アームを取り付けます。動かします。しっかりとサスペンションの動きになっています。なんかガリガリ音がします。印刷で生じる天井の垂れがバネに干渉しています。シャーシと一体で印刷する想定で縦置きで印刷しましたが、別体として横置き印刷にしましょう。比較印刷方向の違いにより垂れがなくなりました。どうでしょうか。スムーズに動くようになりました。グッドです。これはロータリーサスペンションとしましょう。シャーシに進みます。うにょーん。印刷しました。試作マシンの部品です。収穫します。試作マシンです。細部を作る前にこちらで全体の動きや干渉を確認します。組み立てたロータリーサスペンションは求めていた動きをしています。サスペンションが硬いです。ここからパーツ追加で重量が増えますが加味しても硬いです。反発で跳ね上がるレベルですからね。次はボディを乗せて干渉を確認します。アームを保持するベースがホイールハウスに干渉します。背を低くします。アームが動くとボディに干渉します。取り付ける幅を広げます。修正と細かな設計をします。基板サイズが必要なので基板を先に作ります。実装基板図を書きます。電子部品の配置を決めます。なんかでかい部品があります。電池ホルダーです。こんな部品を見つけました。電池用の電極です。板バネのようになっています。ベースには 2mm の穴が開いています。この穴で電極をネジ止めできます。つまりハンダ付け不要で基板と電極をつなげられるということですか。量産基板を作るときにこれはかなり大きな利点です。いつかのためですね。今回は使い勝手のお試しです。ちょうど単3電池を使いますからね。実装基板図は配置が決まったので配線をしていきます。マイコンとモータードライバーを接続しています。今回はモータードライバーを4つ使っています。トルクチューンモーターを使うためです。モータードライバーの最大出力電流が 3.5A、トルクチューンの消費電流が 1.7 から 2.0A。いつもみたいに1つのモータードライバーに2つのモーターは厳しいということです。グランドを塗りつぶします。台形を描きます。
実装基板図完成です。PCBWay プラグインをクリックして発注に進みます。念のため発注ファイルを確認します。ZIP ファイルをダウンロード、アップロードガーバーファイルからオンラインガーバービュアをクリック、ダウンロードした ZIP ファイルをドロップ、基板プレビューを確認します。問題ないです。発注画面に戻って発注の設定をします。両面基板は基板素材を無料でアップグレードできます。他はデフォルトにします。製造番号だけ削除しました。メタルマスクも発注します。枠なしメタルマスクを選択します。発注の設定完了です。配送方法は安くて早い OCS にします。あとは情報を入力して発注完了です。基板が届きました。25日発注で5日到着です。必要な書類提出がありましたがレスポンスは早かったです。基板が大きいです。普段発注する基板の4倍くらいのサイズです。電池ホルダー付きなのでその分大きくなっています。厚みもいつもの2倍です。試作マシンに基板を乗せてみます。でかすぎ。実物で仮配置をしていた時は電池そのままだったので余裕でした。電極の余剰分が抜けていました。図工ですが悪くないです。発注基板をカットできるかを試す良い機会です。昔切っていた基板とは材質が違いますからね。後加工ができるかは重要です。アクリルカッターで何度も表面を削っていきます。ある程度の深さまで削ったら折ります。カットできました。一般的なユニバーサル基板と同様の方法でカットできることが分かりました。グッドです。切断面はヤスリがけして整えました。十分に後加工できます。設計ミスってもリカバリーできるので皆さんも発注調整してみましょう。失敗もまた経験です。基板カットした分メタルマスクも余剰をカットします。基板で基板を固定します。基板の高さが揃っているのでハンダペーストが塗りやすくなります。ハンダペーストを出します。プラ板で塗り広げます。追い塗り。どうでしょうか。一発成功です。とても綺麗にハンダペーストが塗られています。これまでは基板固定板を 3D プリントで作っていましたが高さが完全には一致していなかったために滲みが生じていました。今回は基板で固定したので高さが一致していたのですね。表面実装の電子部品を乗せていきます。コンデンサー、DC コンバーター、抵抗、モータードライバー、コンデンサー。部品を乗せ終わったので基板をリフロー機に乗せます。リフローします。まずは140度まで上げます。基板を予熱します。次に190度まで上げます。ハンダが溶けてきました。すべて溶けました。リフロー機から基板を取り出します。リフロー完了です。スルーホール部品をハンダ付けしていきます。ピンソケットを取り付けます。ハンダ付けします。コネクターソケットを取り付けます。ハンダ付けします。メイン基板のハンダ付けが完了しました。電池ホルダー基板に電極を取り付けます。ネジを差し込みます。固定します。残りも取り付けます。電池ホルダー完成です。電池を入れてみます。ホールド感もしっかりとあります。ネジ止めだけでちゃんと通電しているかをチェックします。電池3本分の電圧が出ています。裏返してみます。電池はしっかりとホールドされています。これならハンダ不要の電池ホルダーとして十分に使えます。検証は成功です。最後に配線をします。もにょもにょ。配線完了です。動作チェック。しっかりと動きました。これで電装周りは完成です。シャーシの仕上げに入ります。うにょーん。問題点を修正したパーツを印刷します。最終版シャーシです。フロントにはローラーステーを追加しています。サイドにはスイッチホルダー。シャーシの床は基板がフィットするようにへこませています。サスペンションベースです。バネの初期負荷を減らして反発を弱めます。ホイールハウスとの干渉回避のため背も低くしています。サスペンションアームと固定パッツです。クローラーギアです。台形をホロ調整してリタイとの組み合わせを向上させました。すべてのパーツが揃ったので組み立てます。リタイを外します。クローラーを分解します。ギアを取り外します。ギアを乗せ替えます。固定します。リタイを取り付けます。ギアボックスにクローラーを取り付けます。リアも同様にします。クローラーモジュール完成です。シャーシにサスペンションベースを取り付けます。固定します。グリス塗り塗り。バネを取り付けます。アームを取り付けます。固定パッツを取り付けます。アームの動きを見ながらネジを締め込みます。リアサスペンションを取り付けます。クローラーモジュールにスペーサーを取り付けます。アームに取り付けます。固定します。リアも同様にします。フロントローラーを取り付けます。固定します。ミラーリングします。基板を搭載します。モーターケーブルを接続します。スイッチを固定します。電池を取り付けます。ボディを取り付けます。ボディキャッチで固定します。できました。4輪独立サスペンションクローラーマグナムです。サスペンションチェック。アームは自在に動きます。ビタッと着地、駆動チェック。
スルスルグッドです。走らせます。5。沈まずに走ることができています。旋回もできます。この荒れた雪面を走ります。5。クローラーとアームが自在に動くことで荒れた路面でもしっかりと地面に追従します。ツルツル路面にも挑戦します。5。滑りはしますが十分にコントロールできています。履帯自体のグリップ力はそこまで高いものではないので、ここまで操作できるとは驚きです。雪山越えに挑戦です。頂上は凍結しています。手前の雪は崩して陥没地帯を作っています。5。惜しい。なんかすごい動きしたぞ。リプレイ。最初の陥没に沈みますが、クローラーが上を向き、さらにアームも上を向いたことで脱出しました。これすごいな。二重の可動部により路面の追従性が非常に高いです。次の陥没では柔らかい雪を履帯が捉えられずにスリップしました。こうなっています。クローラーが上を向いて、さらにアームで上を向きます。この動きが高い走破性を生み出します。再挑戦。5。この日の風速は10メートル、マシンが流されます。それでも登りきりました。雪山越え成功です。力強い走りを見せてくれました。今回は4輪クローラーセットを使って4輪独立サスペンションクローラーマグナムを作りました。クローラー自体にも回転の自由度がありましたが、そこにさらにロータリーサスペンションで自由度を追加しました。結果として非常に高い路面の追従性を得ることができました。ただし履帯がスリップしやすい課題があります。履帯を自作してさらなる走破性を得るのも今後やっていきます。マジラジ企画からは外れますけどね。今回も色々と発見があってよかったです。ネジ止めの電極は量産でネックになるハンダ工程を削減できます。 PCB ウェイで発注した基板のカットはリカバーができる安心感を与えます。 PCB ウェイの URL は概要欄に載せています。まだまだ色々と作っていくのでお楽しみに。次回予告。10個のモーターを1つにしたらどうなるのでしょうか。それではまた、のし。